ましたよ。こんばんは。こんばんは。こんばんは。りーちゃん、りーちゃん就寝中。眠たいね今日も。私もすごい眠いです。なんでかな。りーりーちゃん起きて。りーちゃん、寝ておる。りんちゃんの番組見てない。りんちゃん番組出てるの今日。何チャンネル？沖縄の娘。沖縄の娘？7番見てみる。テレ東？茨城。木更津って千葉じゃね。今日もリハーサルでした。出てこんな、うん、そうね、そうゆいちゃんがちょっと体調不良で活動休止になってしまって、今回のライブオーディションもちょっとお休みになってしまいましたが、また元気にねゆいちゃんに会えるようにみんなも待っててください。今日も疲れちゃったよ。今日でもそんな何時間も外いなかったから、昨日なんか私やばかった。そうね、ゆいちゃんはちょっとところどころ結構忙しかったからね。左が代わりに綺麗に出るらしく、2個出る人はねちょっと大変だから。そうセアリンがいいと思うので、ランリーはここにいる。りーちゃん、ショールーム始まっとるよ。映しちゃダメかな。りーちゃんちょっと白目向いてるのやめて。りーちゃん起きて。あ、ちょっとやめとこうかな。ここだけ。ごめんなさい。いや、755はりーちゃんが書いて、りーちゃんがりーちゃんが8時半からやるって言ったから。
ね、こっちね、ゆいちゃん起きて、これりんちゃん、りんちゃんいないよ、リラちゃんの好きなとこ寝ること、ちょっとバンされるとこに落とさないですけど、寝起きたら配信してるやつの方が怖いよね、眠たい。でもこの T シャツはジェリーコーク、ジェリー、かわいい、いっちゃんポリポリしてる、かわいい、このブランドでした、タグが取ってある、お気に入りの T シャツ着てます、いいじゃん、リラだよ、わかんない、これロフトに売ってた、色が可愛くて買ったけど、うん、完全に寝てる、でもね、8時半からやるって言ったのはりっちゃんなんだ、でもロフトって結構可愛い T シャツ多くて、ね、ハンギョのね、ハンギョの思ったより順位高くてびっくりしちゃった。サンリオ大賞。そう、りーちゃんメガネつけっぱで寝るのさ。ね、ロフトのカバンとかリュックとか帽子とかかわいい。ロフトじゃないわ。プラザだった、ごめん。大ふとついた。プラザで買いました。プラザ。これりんちゃん、あ、りんちゃんのリュックだ、りんちゃんがいつも使ってるリュック、ロフトじゃなかった、ごめん、プラザでした、おお、りんちゃんの私物リュック、りんちゃんのファンの人は嬉しいかな、どうしたらいい、止めていいのかな、これてるね、15分経ったら一回切ろうかしら、りーちゃんのファンの方はまたマスクしたまま寝てる、またりーちゃんが始めるってなった時に配信見てもらえます、分かんない、どうするのがいいんだろう、大丈夫ですか？それまでに起きたらいいんだけど、はい、そう、一応でももう3分以上経ってるよね、でもバンされないから
大丈夫なんだろうが。一旦止めますね。また通知来たら送ってください。全然大変じゃないけど、私のね、りーちゃんのファンの方は私の配信なんか見てもあれだそう、あれだそう。ラジオ配信もダメだし、寝落ち配信もダメだと思います。全然大変ではない、本当つけっぱでいいなら。喧嘩したんですけど、私がちょっとイライラしちゃって、でお互い言い合って、さっきっていうか普通に朝仲直りしてたんだけど、昨日は言い過ぎてごめんなさいってお互いに謝りました。そう、とりあえず15分待つね。15分経って起きなかったら一回切ろうかな。普通に配信終わってから喧嘩してた。本当に寝てるんだよね。ちゃんと着て、服着てるよ。 T シャツ着てる。あ、大丈夫だけど。りっちゃんのランキングは一旦私が読みますが、15分経ってから起こすけど、疲れてるんだよね。すごい疲れた今日。みんなめちゃくちゃやってないけど、そう、なんか時間経ってからならね、お互いごめんなさいも言うんだけど、やっぱ喧嘩してる時はお互いヒートアップしちゃうね。でも本当喧嘩減りましたが、なんか姉妹みたい。本当に眠いです。私もクーラーはつけてますよ。眠いけど、それは1時間くらいはしたいから。でもオーディション終わったらたくさんやろうと思ってる。だからみんな見てね。暑いね。もう部屋がモクモクだもん。あとね、2日間、ね、あと2日ってやばいね。頑張ります。アイコンも入れて可愛くしよう。そう、なんかやっぱ波長が合うわけじゃないけど、合う、何でも言い合えるし話せるし落ち着く。まあ楽しいのももちろんだけど、落ち着くのがりーちゃんかなって思ってる。何かあったら全部りーちゃんに話したいなとかも思う。みんな席決まったらどこか教えてね。りーちゃんのねソロライブとセレモニーもあるから楽しみですね。家族なのよね。家族だからもうほんと些細なことで喧嘩しちゃう。あ、私はちょっと15分だったけど700
確かに席って一人置きなのかな。56。満席だった。でも椅子はね普通に並べてあったから、756日、ありがとうございます。りーちゃんは395日とりあえず、うん、それはつらい。りーちゃんが押してって言ったんだけど、やばい、シャンプーやない。一回切る？つけっぱにする？オッケー。みんな待ってるよ。怖い。寝るシーンが。いっちゃん。起きて。うん、ごめんみんな。15分経った。とりあえず晩もされなかったよ。寝言かな。眠つかった。ちょっと寝たね。おおと気絶よそれ。一回切る、うん、どうする。うん、スキップにしとく。うん、頑張る。頑張って。りーちゃんの寝息が聞こえた。でもみんなはまた起きてからでいいって言ってるよ。どうする。木更津。うん、気絶してるの。りーちゃん一回切るか。うん、やばい、起きなきゃ。起きなきゃ起きなきゃ。おい、逆にこれで良ければ配信するけど。うう、今日は何曜日ですか。木曜日で水曜日だって今日は。確かに電車乗っててみんなはこうなる時ありますか。ね、あゆちゃんお誕生日おめでとう。ハッピー
ピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアアユちゃん、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデー。すごくなってくる。りーちゃんが言うそうだと。なんかさ、iPhone ってこうやって傾けるとさ、あれ？こうやって上げるとさ、画面つくことがあるけどさ、それをなんかひーにやめてもらったんだけど、あった方がいいな、すごい。オンにしよう。電池食うからやめなよってヒーに言われたんだけど、戻す。あ、そう、あげたらつくようにしたんだけど、今あげたらつくようにした。眠。いや、今は多分帰ってきてマスクしてるだけだから。みーちゃん目開いてるんだね、寝るとき。メガネは今日はメガネだったからコンタクトない。でも私なんか冬場とかマスクして寝ることあったけどな、乾燥しちゃうから。なんかりーちゃんはね、今日も寝落ちしたらしくて、メガネしたまま寝てて、私がパッて目覚めてくってメガネ取る。りーちゃんはどこでも寝れるんじゃない。うん、私は寝言は言わないけど、寝ぼけたりいびきは書いてるんじゃない。ゆうちゃんコンタクトつけ外し慣れましたか。慣れました。もうコンタクト、まあ、でもなんか物によるのかな。私は寝れないです。基本ベッドじゃないと。疲れてたら電車とかでもバスとかでも寝れるけど、基本明るいとこで寝れないから。だから電車新幹線とかもこうテーブルにこうしないと、暗くないと寝れない基本ね。疲れてたら寝れるけど、あ、学校の机とかすごい寝れるよね。わかる。アイマスクしたことがない。昼寝とかまんまできないから基本夜。豆電球は一切いらない。真っ暗じゃないと寝れない。終わっちゃった。アンリーもここにいますよね。え、学校の時、学校にいる時は絶対タオル持ってて、タオルを枕にして寝てた。タオル必需品だった。なんか疲れてたら大丈夫だ、起きないけど、私は全然ちょっとの物音とかでも起きちゃう。私タオル
ルの匂いとかすごい好きなんですよね。どうだよ、息してるよ。最近睡眠は4、5くらいかな。外資用のシャチホコ練習してそのまま床で寝た噂も。りーちゃんすごいな。移動の車はライブ終わりとかは寝る。時間があったら寝るかも。なんで消してあげないかっていうと、りーちゃんが消さないでって言ってるからです。避けるチーズ食べたいな。もう暗かったら寝れるけど。昼間は眠くてもそんな寝ない。楽屋とかでも寝ないです。ねえ、花火ないかな。行ってんのかな。通知行ってる、これルーム。ん、一回、うん、来た。待って、記憶がない。ショールーム始めに5分前に寝て、え、もう9時じゃん絶対これ。ん、うん、やば。5分前に寝て起きないからセッティングしてってリーチに言われて、セッティングして押してって言われて押して喋ってた。こんばんは、みなさん。やばい。起きましたって。めっちゃ眠かった。リラちゃん始まってるよ、もう配信。復活した。待って、やってたことさえ知らんかった。切るって何回か聞いた。記憶にない。本当にファンの人ももう切っていいですよって言ったけど、りーちゃんに切るって言ったら、ね、多分寝言も言ってたから。嘘、恥ずかしい。なんて言ってたりだ。あれ、ショールームやってたの。めっちゃ低い声で嘘言ってた。記憶にないんだ。あれは寝言だったのか。え、なんて言ってたリラ。あれ、ショールームやってたのみたいな。え、誕生日おめで、誕生日の人いたんだけど、誕生日おめでとうとも言ってたリチ。待って待って、え、記憶にない。全部棒読みだったけど。何が見たい。え、ごめん、本当に記憶ない。これ、うん、でもすごい 寝てた。体重が全部かかってたから寝てたなと、寝てるんだろうなって思う。寝れたならよかった。寝てたと思う。記憶にない。首も上げてた。エリが誕生日おめでとうなんて言ったっけ。言ったよね。
まあ、本当に記憶にない。とりあえず9時っていうのにびっくりして起きちゃった。ちゃんと監視されてるんだな。ねえ、でも15分経ってもあれだったから遅いかったね、バンされるの。ごめん、本当にごめんなさい。30分、ごめん、本当に記憶にない。それもそれでやばい。ゆうちゃんのおかげだね。じゃあ次はゆうちゃんが。おやすみ。起こして、じゃあゆうちゃんがどれだけやっても起きないとき、りーちゃんはどうするか。りーちゃんバージョン用意スタート。ゆうちゃん起きて、起きて。ゆうちゃん、ゆうちゃん起きるね。最低まだやる、切らないで。じゃあ5秒で起きて。5、4、起きた。3、起きた。2、1、起きてる。じゃあ皆さん切ります。最低。もうちょっとなんか思いやりくれ。わかんない、なってそのそういう風に言ってないから。これちょっと笑ってる。りーちゃん目開いてる、最近寝てるとき。こんくらい。そう、うん、美味しそう。あくびを肩につけたの。眠たいな。怖い怖い、ちょっと目がいっちゃってる。え、言ってた。うん、ちょっと言ってた。なんかどういう風に。なんか目焦点が合ってなかったよ。テレビ見てた。うん、いや、焦点が合わなくなるの得意かも。やってみるね、ちょっと。うん、写真撮っていこう。ちょっと怖い、なんか。あ、ちょっと目閉じたんじゃない。合ってないんだ、これ。わかんない、さっきの合ってなかった。魂なかった顔してる。怖い。さっきから、なんかさ、一時期15分睡眠にハマってたからさ、その配信する10分前くらいで寝たんだけどさ、ダメだね。結果30分で寝てたんちゃう。30、40分くらい寝てた。よかったね、でも寝れて。眠い、でも。でも眠い。夜ご飯は食べた。何食べたでしょうか。もうあと2日後ですね。もうね、びっくり。ちょっと待って、携帯どこ。その辺にない。
ね。なんで蹴飛ばしたの自分で。本当だ、36分前に始めてる、うん、やめとくって言ったけど押すって言ったから何分に始めたのか。35分くらい、9時。レルピーレルピーレルピー、正解はせーのラーメンです。久しぶりにラーメン食べた。あ、ピノのピスタチオもさっき食べたんだ。歩きながら食べたんだ。元気は出てない、なんか中途半端に眠い。美味しかった。行きたいラーメン屋があったんだけどやってなくて、もう一個の行きたいラーメン屋。ピスタチオって美味しいの？うん、普通。うん、普通のラーメンだよね。醤油と味噌食べた。美味しかった。縮れ麺だった。めっちゃ美味しかった、うん、確かに思ったよりピスタチオだった。ピノ美味しかったね。ほんとピスタチオ。私は食べてません。もう大丈夫、もう食べなくていい。アロエのアイスどこ？なんかピノ感感じなかった。普通にピスタチオ、ピスタチオのアイス食べてる気分。ねえ、ミルクティーも見つけてないんだけど、ミルクティーもどこ？でも家の近くのセブン、品揃え悪い。一番セブンが一番悪い。アイススッカスカだもん、なんかいつも。違うよ、リラたちが遅いよ。うん、危ない危ない。あ、麦茶がいい、美味しい。マジ？ココティイチゴ味って言ってたよ、なんか出てたよね。このセブンでほうじ茶のアイスも見てないわ。でもなんかアイスって家で食べたいんだよね。事務所とかで食べたくない？私たちさ、お家に帰るまでにアイスがなくなっちゃう。なんか食べちゃうよね、歩きながらいつも。でもこの気温のアイス最高かも。外で食べてた。マジ？フルーツティー美味しいでしょ。美味しいよね。飲んだことない。そうそう、あのやつ、うん、クラフトボスでしょ、うん。でもセブンのご飯は美味しいよね。歩きながらピノ食べた今日は。久しぶりにピノ食べた。焦点合ってない。うん、焦点合わなくなるとどうなるか。セブンの冷凍物って美味しいね。あのエビピラフ好き。ローソンにマイセンコラボのロースカツサンドがあるし、興味ある。マイセンは好き。マイセンのエビカツサンドがめっちゃ好き。エビ食べさせて神様。
47の、なんかめっちゃベタベタしてる。絶対ゼリー違うか。ゼリーこのところ食べてない。なんかエビ味が好きんじゃない、エビのなんて言うんだろう、食感とプリってしてる食感って。ゆうちゃん大丈夫？眠くなってなんかプリって亀だ、プリってしてる食感と、うん、なんか雰囲気が好き。エビのエビ味とかある、なんかエビ味とかなんか好き。エビせんとかになんか興味湧かないよね。そういうこと。ゆうちゃんキャラメルコーン食べよう、うん、アイスまんじゅうね。アイスまんじゅう飽きちゃったのかな。ゆうちゃん一時期アイスまんじゅうさ、ちゃんと公式ホームページで買おうとしてたよ。うん、なんか身近にあったから食べただけで全然東京に見当たらない。アイスまんじゅう見当たんない。確かに。でもこの前秋葉原のドンキホーテに行き、いっぱいあったんだよね。いっぱいあったよ。そうだから東京があんまりないから、なんか送料高いよそのアイスのつだから。見て今日ねこれ買ったの。なんかねその見つけてね、外で売ってて見つけてね、なんかねキャラメルコーンって絶対みんな一回も食べたことあるでしょ、はい、だからすごい美味しそうだなって思ってね。私的にはこれおばあちゃんがよく食べたんですけどね。おばあちゃんが食べてたの、うん、なんか食べたいなって思って買った。おばあちゃんの味だね。なんか昔それがなんか幼虫みたいで食べれなかったんだよね。やめてよ今から食べようとしてんのに、うん、でもためになったって。キャラメルコーンのピーナッツが好き。そっか、キャラメルコーンってさチョコ味あったよね昔、美味しかった記憶。キャラメルコーンってでもあんま売ってるの見ないな。無性にたまに食べたくなる。食べましょう。ちなみにさ今家にキャラメルコーンあるよって人いる？絶対ゼロ。いない？家にキャラメルコーンありますって人。昨日まであったって、うん、昨日食べたって。うん、まずない。ちょっと見てくる。おかしない。ドンキホーテでよくか。ほんと？いっぱい買いだめしてます。あるってこと？牛乳と食べるっておいしそう。うん、いっぱい買いだめしてる。もうさ、一番好きなお菓子キャプリコーン、キャラメルコーンですって人あんまり聞いたことない。無難に美味しいけどね。じゃがりこですとかは分かるけど。カールか。カールって関西地区にしか売ってないんだっけ？え、岐阜にも売ってるよ。東京でなんか販売したんだっけ？限られてるよね。なんか上にもああしちゃうって天神姫野郎が言ってるよ。ゆうちゃんこう経由してってじゃん、はい、経由してゆうちゃんに合わせる。もう触りたくない今うん疲れちゃったから。そうやって口に運ぶのもめんどくさい。いや、はい、こうやってじゃあ合わせて。はい、意地悪だな。もう眠たい。あ
どこにあるのこれ。こっちだった。はい、みんな曲げる。あーパカ。もう自分で取って食べて。なんで？ご飯ねずこがいっぱい。ねえカール、岐阜も売ってないんだ。私の見た時代ので止まってるんだね。じゃあカールが売ってるの。カールってどこで売ってるっけ今。東日本で売ってない。だから関西地区だよねやっぱり。西日暮里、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 おかち町、おかち町。なんで西日暮里におかち町。西日本ってきたから西日暮里。西日暮里とおかち町が好きな駅、山手線だったら。なんで可愛くない。西日暮里や、西日暮里とおかち町。踏んじゃった猫、踏んじゃった猫、踏んじゃった、踏んじゃった。自分で撮った。うん、めんどくさいなら食べるな。手が使えない。これ携帯入れてるくせに今こう動かせない。メール書こうと。あ、動画だったこれ。動画撮っちゃった人。販売終了だって変わる。うん、やっぱそうなんだ。うん、たまに普通に美味しい。中岡町ってどこ？工業を書いた。今日ってロックの日なんだね。ロックの日だよ。ゆうちゃんロックなことしない。なんか無意識に無意識に御徒町って調べちゃった。りーちゃんの好きな歌あるじゃん、青臭いロックス。ロックなの。あ、なんで御徒町って調べたんだろう。カールって調べたかったね。中御徒町じゃないの、調べたかったの。違う、カールって調べたかった。中御徒町って何？どこにあるの？なんで中御徒町って言ったのじゃ。ん？言ってないよ、そんなこと。え、言ったよ、りーちゃんが中御徒町ってどこって言ったよ、今。中御徒町は使わないのって来たから。うん、言ってるやん。中御徒町はどこって言ったっけ。本当だ。でも沖縄はカール売ってるっぽい。衛生知識のアクスタ届いたの、みんな欲しいんだけど。スタッフさん聞いてみようっと。
もうないんじゃない？受注じゃないのこれ。ないかな。どこも忍者ちゃん。いつもよりちょっと大きかったまあ、タペストリー買った人いるの？いるんじゃない？めちゃくちゃでかかったって。でも結構いっぱいあったよね。そもそもカールが販売地域を決めたのには理由はただ一つだけです。でも明治はいろんなお菓子を出しているのでカールがなくなっても困らないだろうと思ったそうですが予想以上に関東を含めた販売中止エリアではショックの波紋が続いていました。それは売り上げの減少です。今まであったカール専用の5つの工場のうち4つを占め、四国の愛媛にある工場だけでの生産にしたため関西から西のみの販売となってしまったのです。だってでも見て売り上げ、西日本がカールの売り上げすごいけど東日本ではあんまカール売れてない。カール食べたことないかも。嘘。チーズ味がメインでしょ。だってそんなことない。チーズともう一個あるよね。チーズ好きじゃないから。なんだってカレー、うん、カール食べたことないかも。薄味とかチーズだ、うん、どういう食感か分かんないもん。こんな形だっけ？カールももっと全然太い。うん、カール食べたことない。チーズ味嫌いだったから。絶対友達ん家遊びに行くときとかお菓子持ってかなきゃいけなくて。何持ってきてたんだろう。昔カール工場を建てて、マジ？いいね。なんかでも三重ですごくカールが人気だったらしくて、カール売ってないらしいんだけど三重県には。カール売ってくれってすごい悲願書を出してるんだって。三重県の人たちが。そうなんだ。カールおじさんは知ってるけどカールは食べたことはない。みんなが一番好きなお菓子なんですか？確かに言った、ね、好きなお菓子なんかクッキーとかじゃなくてお菓子、じゃがりことかポテチとかキャベツ太郎だってりーちゃん好きそう、うん、キャベツ太郎好き。美味しいよね。白い小指とカール、もうカールだった。タラタラしてんじゃねーよ。カラムーチョ、じゃがりこ、チョコシュー、ハートチップル、カラピーターン、コンポタージュスナック。リーちゃんのコンポタージュ好きだよ、うん、ピュレグミ、ネルネルネルネ、アルフォート。そっちはポッキー、カルビー、コンスメパンチ、チョコフレークとカリンとハートチップル。ハートチップルって何？あれやね、なんかチョコみたいな人でしょ、なんか。あー、私もピザポテト好き。ハートチップルン。チップルンじゃない。チップルン。初めて見た。何これ、全然違った。可愛いのにニンニクなのこれ。初めて見た。これ売ってる今時。
今時ですね。見たことあるよでも。本当？なんだっけ、昔カニチップみたいなのめっちゃ好きだった。びっくりしたね、それ。私はピザポテトとスッパムーチョがなんだかんだ一番好きかもしれない。そうなんだ。でもそんな頻繁に食べないよね、スッパムーチョ。食べたい。でもピザポテトかな一番は。ゆうなの一番好きなお菓子は、これ。へえ、そうなんだ。固定性の中だったらこれが好き。あとのお味塩。ゆうなはシルコサンド好きだって。そう、聞いて。売ってたの東京にシルコサンドが。でもリーチョに食べさせたいんだけど食べなさそうだから買わなかった。売ってた。あと生チョコも好き。そう、生チョコも好きだし、タケノコも好きだし、でもラングドシャが好き。最近これが好きだからこれも買ってきた。です。クッキー系が好き。でもチョコチップクッキーとかプチのチョコチップ、チョコチップクッキーとかラングドシャとか好きなんです。楽しいお話。カントリーマームはもう少ししたらゆうちゃんの好きな味が出るから。そう、なんだっけ、マルレ、あの菓子の日曜日限定だって。アールグレイが出るんだって、カントリーマーム袋入り。楽しいわ。ちゆうちゃん沈没。あー寝そう、こんなことしてたら。起きてー。にゃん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 、あいてばかりいる子猫ちゃん、犬のおまわりさん、困ってしまってにゃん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 。はい、ゆうちゃんのファンの人にさ聞きたいことがあるんだけどさ、ゆうちゃんさ、茶色とさ黒髪どっちが可愛いと思いますか、みんな的に。私は黒髪って言ってるんですけど、でも堅くなに茶色にしてくるんですよ。だって黒髪の人が多いよ。ののかちゃんの真似。にゃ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 。かわいいよね。黒茶色黒茶色黒。そんなか。え、すごい。でも黒茶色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 ブラックピンクブラックピンクブラックピンク、あん、いやどっちもどっちじゃない、ほら、どっちも多いん。無理、黒髪おじさん無理だよ。
黒はたまにがいいって。そう、でも坊主さ黒かったらさ本当になんか妹っぽくなるの。いや私は黒の方が似合ってると思うやけどな。この前の方が良かったってこと、うん、言ってるじゃんリラ。アンケート取ってきて。ゆうちゃんのファンの人、ゆうちゃんが黒髪がいいって思う人が1番で、茶色がいいって思う人は2番。それでは投票スタート。迷子の迷子の子猫ちゃん、黒髪が1で茶色が2。あなたのお家はどこでしょうか。名前を聞いてもわからない、そう困ってしまってワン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 。終わり、投票終了。1が黒言ったやろ。いやそんなんじゃん、そんな大きな違いもないだ。言ったんろ、黒がいいやて。うん、夏にはオレンジとかにしようと思ってたんだけどあ、リーちゃんもやろう。じゃあ、じゃあ私金か黒。金か黒、うん、金がいいって人は2番、黒がいいって人は1番。私の髪の毛は黒が好きですが1番、金が好きですが2番。うわどうだろうな。確かにリーちゃんのファンの人からしたらうちの髪色はどっちがいいんだろう。どうでもいいか。いやテロップじゃなかった。みんなは逆にリーちゃんどっち。黒が1番で金だよな。金しか勝たん。金が2番。もう金が多いんだよ。黒が1番、金が2番、黒が1番、金が2番、黒が1番、黒が1番。あんな金が似合う人いないと思うけど。金が2番、金2番、金は2番、黒1番、金は2番、金は2番、黒1番、黒1番、金は2番、金は2番、黒1番。この歌の終わりとこで黒1番教えて。金は2番、金は2番、金は2番、黒は1番。まあ、どうだろう、半々くらいじゃない。金2番、黒1番、金2番、黒1番、金は2番、黒は1番。もう終わるよ。おー、超僅差。うちより僅差だった。微妙に微妙にだけ本当にこんだけ黒だね。でもすごいね、こんだけさ金がさね好き割合多いって言ってる人がいるとすごい。あ、メール来た。よかった。なんだなんも黒ですけど。髪色の話はするだけ無駄って誰かが言ってたどういうこと。無駄なことなんてない。人生に無駄な話なんて一つもないと思うから大丈夫よって。うーん、アイドルの限りは黒がいいんですかね。分かんないよ。でもまたまともな色してない。もうちょっと明るくしたい。シェリカの今の髪の毛の色めちゃくちゃ可愛い。好きと言ったら好きだと答えて、もっとあなたを好きになるから照れてたって遠慮して
人なんて褒めてくれないよ。やっと二人は出会えたんだから、イチャイチャとくっつきたいのよ。呆れるくらいバカップルでいい。今日こそ恋人になろうよ、幸せな恋人になろうよ。伸ばすなら言って。こちらはなんせずっと黒だと逆に心配する人が多いので。リーちゃんが首と黒だとってこと。ウルフカットしようかな。あ、言っちゃった。いや、するねとか言ってないからいいんじゃない。まだしようかなって言っちゃった。あ、そういうこと。髪切ろうかなだったらまだあれだったってことも、うん、ああ聞いてないことにしよう。みんなでもさ、エイトでウルフしてる子いないからさ、なんか新鮮味ありそう。 AKB でも見なくね。ナナさんが近いウルフに。田口真中ちゃんが可愛い。うん、真中ウルフだっけ、わかんない。ポカズポイツか。いや最近、あ、本人には言えないけど、田口真中ちゃんが可愛い。うん、うちは普通に真中が最近タメ口で喋ってくれることが嬉しい。うん、ずっとタメ口だったのかもしれないけど、結構喋る。もうユニット一緒だから。なんで本人に言えないの。5回ぐらいしか喋ったことないから。でもなんかそのオーディションのリハしてて、なんか可愛いなって思ってめっちゃガン見してたら、なんか結構 3,4 回くらい目当てちょっと気まずかった。ゆいちゃんお菓子とか。今日ね、駄菓子屋さんに行ったんだけどね、ヒュートン消えてないです。います。5人もいますちゃんと。カールヘアアイロン買ったんだけど、やっぱり安いとダメとかあります。あんまり今安すぎるとちょっとあれじゃない？でもさ、3000円くらいでいいやつって買えるからさ、今いいと思うよ。じゃあ今日私が駄菓子屋さんで買ったやつを紹介したいと思います。まずは。サワーペーパー3つ。サワーペーパー大好き。な、なに？うそ、眠いな、そのと。サワーペーパーで、続いてゆうちゃんにお土産あるよね、もちろん。はい、ロングチュー大丈夫。ロングチュー、みんな買ってきてくれたよね。言われてない、買ってきてって言ってなくても買ってくるもの。ゆうちゃんも買ってきてくれへん時あるし。そして大好きこれ、梨イカ。梨イカ、なんか買ってきてくれたよね。そしてで、クエラムネ。そしてポテトフライ、ポテトフライ。そしてポテトスナックコーンポタージュ味、ポテトスナックコーンポタージュ味。そしてパーラー、パーラー。そしてガーガーチョコレート、ガーガーチョコレート。そしてマシュマロー、マシュマロー、
ありがとう。ラーメン。そして何よりもこれが一番見せたい。見てみんな、みんな見て。ででーん。白魔ドロップス節子バージョン買ってきた。高かったけど難しいっしょ。サクマ式ドロップス。りーちゃん逆に読んでるんだと思ったら、そういうことね。しきまくさしきまくさふくすこすふろどすふろど。本物だよ。買った。節子じゃんと思って。つては返してない。やばい、延滞料金やばい。カップキャスさやばい。いつまでだったっけ、昨日。違うよ。え、結構前。月曜日まで。だいぶ過ぎてんね。何円かかるの。1000円くらいいってんじゃん。あれどこ。全然いけたのにね。うわー完璧忘れてたわ。本当だ、忘れてた。行ってこないと。できたよか。やってる？返却は予定日の翌日昼12時まで。うわ、ダメダメやんけ。翌々日になってんだ。ということは火曜日の12時まで大丈夫だったのか。うん。やってしまった。うわ、やってしもうた。やってしもうた。でも言ってたよね、なんか何日か前に。よかった、でも今思い出して。アホみたいに延滞料行くとこだったわ。1日313円だって。うわ、借りるときより高くね。600円はきちいな。うわ、708日で借りたい。これよかった。延滞はポスト入れられなかった。さすがに。やってないしね、でも。明日行くしかないね。くっそ。節子ありがとうって気づかせてくれ。節子ありがとう。やらかした。7泊で借りればよかったね。いやもう完璧忘れてた。もう今行ってこうかな。え、何時まで。レレピン。何時まで空いてんだろう。23時まで。2000円占い。本当だ、できてあげるよ。
したわ。11時までやってるんだね。マジで節子ありがとう。本当に完璧忘れてた。忘れてた。メール書こう。うん。フーディー、うん、食い物じゃねえって。フーディー好きなの知ってるでしょ、リラが、うん、フーディーってさ、顔いじれないんだね。いじれる。顔いじれんの。いじれる。そうだ、知ったら何も見えないんだよな、リラ。かわいくない。顔決めたんだが、取るなら取るって言って。取るなら取るって言って。バルカって知ってますか。何これ。やばい、ティラがデブだわ。デブっちゃ、デブっちゃ、デブブっちゃ。エモカメラ、エモカメラで撮った。そのさ、カメラの使い方わかんない。次何見るか決めた？決めてない。何見たい次？ん？ジブリ平和ね。なんか可愛いやつ見ようって話してなかったっけ。ポニョ、ツタヤは違う店でも返却できる。そうなの？じゃあ沖縄の店でも返却していいの？確かに。メール書くね。何のやつだっけ。何それ。この道ずっと行けばってやつ。聞いたことない。あの街に、何のジブリだっけこれ。耳をすませばか。耳をすませばってカントリーロードだっけ。ポニョ見る。カーテンを開いて、優しさに包まれたなら、も好きだよきっと。あれ、これカントリーロードの。すべてのことはメッセージ。これはまた宅急便？これはユーミンさんか。ジブリの歌いいよね。
優しさに包まれた優しさに包まれたなら一歩じゃあ私はランキングを見まーす。13位香港のケーキアットマーク奈良レンジャーアットマーク名取丼さんありがとうございます。12位ユーアットマーク特製アニメ名取丼さんありがとうございます。11位台湾中心アットマーク超大盛り名取丼さんありがとうございます。10位新血アットマーク名取丼さんありがとうございます。9位チョロさんありがとうございます。8位ゆうきさんありがとうございます。7位茨城の大マットマークなとりどんさんありがとうございます。6位小泉寺であったマークハートさんありがとうございます。5位ワイキーあったマーク安定かわいい美人さん配信ありがとうお疲れおやすみさんありがとうございます。4位アギさんありがとうございます。3位 TK トンからあったマークタイのうなとりどんさんありがとうございます。2位リンゴリンガーリンゲストさんありがとうございます。そして1位がのるさんです。ありがとうございました。ピロフトまた明日おやすみなさーい。終わったの？なんで急にテンション低くなんねん。終わったよって。明日会社に行った方がいいかな。音楽流していいの？かわいい。終わっちゃった。まあ10時になりました。いや本当に忘れてた。完璧人間忘れた。じゃあなんか食べよう。ゆうちゃん何か食べる？うん、のしいかさん食べる。なんかすごいのしいかずっと食べたくて。ね、確かに午前中に行ったら延滞カウントされないかな。いや本当に忘れてた。やっぱ見えるところに置いとかないとダメだね。自分の。シャンティ言ってたよ。シャンティねシャンティってさ一体わかる？何それ。やっぱ沖縄の人にしか伝わんないんだよ。シャンティって、なんかシャンティって30円のなんかこんくらいの
なんかチューチューみたいなさ、ティーがあるの分かりますか？それをサンティーって言うんだけど、沖縄の人しか分かんない。ね、ゆいちゃんしっかり休んでほしいですね。ダメネとかもちょっとやる。おいしいのシーカさん、だって勝手にさ2時くらいに開いてるイメージは、2時くらい26時前開いてるイメージだった。ロシーカってなんだろうね。これって原料なんなんだろう。魚の魚肉すり身って書いてる。魚介類加工品だって。グミみたいなレモンの皮みたいなのか知ってる？知ってるよ。レモンが私自身あんまり好きじゃないから食べないけど知ってる。私セオビの団体めっちゃ面白い。美味しかった。返却箱には入れられないから、とりあえずカウンターに持っていきます。次はこれ食べる。ポテトスナックコーンポタージュ味。何言ってるの？よく見てる。このポテチシリーズ好き。おいしい。コンポタおいしい。初めて食べたこれのコンポタ。
何や。隣のやつがとんでもないゴシップを話してたら仕事に行かないといけないけど仕事そっちのけで聞いちゃうみたいな。ゴシップって何？ゴシップってスキャンダル。何それ。待った、ペンギン可愛いね。オフのユーヌの表情好き。食べた。次は何食べようかな。じゃあ次はこれ、私のなんか駄菓子配信やってる。ゴーゴーチョコレート食べます。どうやって食べるんだろうこれ。さすがに食べへんが、食べたいものを今は食べる。その今食べる気分じゃないものもあるから、それはまたうち報道って感じ。これ、どうやって食べるのかな。これ、こうやって食べるのか。あ、ごくほごくか。廃棄終わっちゃってる。本当だ、廃棄終わってるじゃん。いつの間に戻ってた。なにこれ、なにこれ。塩切ってもいい？いい。本当だ、あれ終わってるじゃん。写真撮っとけばよかった、あれで。何食べようかな、次は。いや、これポテトフライカルビ焼きの味。お前どんだけ食べるねんっていう顔したい今。うん、映ってるかなと思って。これ食べる。これも好き結構。
美味しい。塩が効いてて。美味しい。これ何がいいの？これ？ん？お金かからない？ゆうちゃんがタケコプターしてるみたい。ん？どういうこと？濡れてないじゃん。見て。わお。ソファーの影がタケコプターに見える。どれ？これ？ソファーの影がタケコプターに見える。え、どこが？みんなには何が見えてるの？じゃあ次はこれ食べて終わる。え、何がタケコプターに見えるの？これでしょ。あ、そういうこと？あ、そういうことね。なんでタケコプターしてくれないの？違う、いうことか。もう一個のシイカ食べて終わります。今日800円分くらい買っちゃった。明日の集合来たないのかな。なかったら行きそうじゃない。おいしょいね。でも遅くなるかもみたいに言ってなかったっけ。ふっぱくない、おいしい、甘い。うわ、ヤングドーナツ食べたい。やばい、今日ただ駄菓子食べてるだけの配信。でも意外とした。
800円分ぐらい買ってた、気づいたら。なんかサクマドロップスが一番高かったんだけどね。ゆうちゃん何をしてるの？面白い。結構買った。見て。すごい、そんなのなんの。幸せ配信ね、ただただ私が幸せなだけ。ねえ、ゆいちゃんのウーロン茶飲んでいいかしら。ゆうちゃんは今自撮り大会してる。自撮り大会してない。うん、知ってる。後で写真撮ってほしい、うん、寝てバーンされて駄菓子食べる配信。超自由人すぎる。あ、めっちゃ増えた。峰岸さんの YouTube 見てるやっちゃうんだ今。のしいか食べたらすっごい変な味する。美味しくないってこと、
電話鳴ってた。うん。誰が？かわいくないって言われた。ピエン。試したいも終わった。歌おうかな、そろそろ。サザエさんじゃなかったのって今の歌、うん、違うし。トゥルルトゥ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 ルめっちゃ動物の森かと思った。耳大きい。ゆいさん。うん。この子手が欲しいんだよ。うん。かわいい。かわいい。かわいい。ずっとついてたんだね。うん、ね、動物の森、うん、コテ欲しいらしいよ、ゆいちゃん。コテって送れないの、みんなが。送れないよ。何でも送ってもらおうとすんの。え？送ってみる。好き好き好き最近歌ったんだよね。っていうか私のさグラスどこに行ったんだろう。君を守りたい。君と日とタイルとってない気がする。僕の胸の中、君の背中聞いてみた。
背中聞いてないもん。ここどこ、こんなとこあったんだ。あれじゃないの、一番上の階。あ、青臭いロック歌わないと。今日ロックの日だよ。今日さ、ロックの日だからって言ったら何かしようって思ってたんだけどさ、なんだっけ。スピーカーベイビー鳴らしたいよ、お待ちで輝いた君は真夏の窓だ。チャラチャラチャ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 。今日はね、メガネでした。メガネ少女だったよ今日は。ずっとじゃあ、なんでロックの日なんだろう今日。あ、6月9日だからロックなんか。なんかさ、まあ私が7月末くらいでさ、まあ、卒業するじゃないですか。だからなんかさ、卒業記念にさ、なんか何かを作りたい。例えばメンバーとのなんかこれまでのなんか写真とかじゃないけど、とかここ回ったよっていうのとか、なんかずっとこの先も残るなんか記念になるやつを作りたいなって思っている。なんか何を読もうかな、なんか作りたいとか、ここ、こんだけ回ったよとか、なんか作りたいっていうのは普通になんかアルバム的な感じで作りたい自分で。なーって思って、そう、それをショールームとかでさ作ったらさ、毎日何分っつってさ決めてさ作ってたら過程とかが分かるじゃないですか。ここまで進んだよっつってとか作りたい。でもさ、どういう風に作るか分かんないから、皆さんに提案してもらって、やりたい。どういう感じで作ればいいか全然わかんないけどね、こうやってやってきたらなって思ってる。年表っていうか、なんだろう、本当になんか7年間の奇跡というか、ちっちゃい時からさ、私が12歳の頃からやってるからさ、どこの全国ツアー行ったとか、なんかどこのイベントを回って何県に行ったよねとか、なんかそういうなんか本当に思い出、なんか自己満だけど、ただの思い出アルバムというか、なんか なんかそういう、今までやってきたことをなんかまとめたいみたいな感じ、思い出的なね。っていうか、なんか作りたいよね。なんか今まであった出来事的な感じで作りたい。
だけど卒業公演の時そういうの配られると思う。いやなんかそういうことじゃなくて、普通になんか自分で作りたい、なんかそういうのをっていう感じかな。写真とか集めたりとか切り刻むのがすごく好きだから。そうそう、一生の思い出になるじゃないですか。制作過程も見れるし、なんかいいんじゃねっていう感じです。っていう感じ。っていうかなんかさ、誰もさ DM とかさなんか案くれないけどさ、みんな私が卒業するまでにさなんかやってほしいことっていうか本当にないの？ないの本当に。みんなやってほしいこと、やりますよって言ってるけど、なければいいんだけど。全然あればもうやんないと思うので、ショールームも普通に。ソロアンドキ、いや普通にショールーム上でできることね。なんかさっきからさ、そのまつげが、ダンス動画をいくつかやったし、踊るだけなら全然。やばい、すっごい目に入ってる。ホラー映画配信、あ、みんなでホラー映画を見よう的な。トイシブク公演、ソロライブ、アイドルを語る。なるほどね。モースで不眠待機、不眠待機やりたかったな。ティアプレゼンツ、ショールーム、ソロライブ。なるほどね。ストリリカー的な、私がもうひたすら自分のやりたい曲をやる的な感じ。なるほどね。じゃあ考えてきます。案はいただきましたので、申請して20時間配信、申請したらさ20時間も配信できるの？でも24時間ってさ何時からやればいいの？朝5時から5時まで、次の日の5時まで。5時から5時か、もうさ例えば24時間配信やってたらさ、うん、3時ぐらい
残りの2時間の3時ぐらいからマジで頭ぶっ壊れてきそう。ホールケーキ一人で食べるかチャレンジャーにし、どうだろう、ホールはどうだろう、くどくなりそうだけど。24時間配信ね。ハルピョンが誕生日2日間どっちも2時くらいまでやってたよ。そうなの、申請出したらいいんだね。聞いてみとくね。じゃあそろそろ歌おうかしら。50倍のリーとかって思うの。マジか。24時間見続ける自信がね。許可取れば0時過ぎても OK。 私普通に0時超えて配信したい。普通に夜中に配信したい。夜中の配信ってさ、私多分11時くらいにやる配信が一番調子いいから、多分12時とかガンガンだろうね。リッセンとかって、リッセンはだってできるでしょ。やばい、間違えた待って、間違えた、やば。今のは見なかったことにして。ヒーリラ配信、まあなるほどね。ヒーってショールームしていいのかな。どうなんだろう。卒業するまでにドボン配信も、あ、ね、ドボン配信もやります。今夜は帰らない、出るよりらも来週の月曜日の回出ます。スタジオ行きました。たくさんのメンバーとのコラボ配信、確かにコラボ配信いい。なんかこのイヤホン使えないんだけど、なんでだろう。イヤホン使えない。え？
ない？イヤホン持ってない？どうしたの？なんかこのイヤホン使えないみたい。え？どうして？2周年の沖縄ツアー見る配信、うわー見るの怖いな。ありがとう。あれ？できない。できないんだろう。 iPad が壊れてんじゃないですか。嘘だ、昨日までできたのに。え、できない。携帯出たら、できないから携帯でやる。なんでできないんだろう。よし、いけそう。あ、いけた、いけた。こっちはいけた。ということで、ロックの日だからロックの歌を歌います。もう最近これも結構歌ってるなって思うけどね。まあいっか。お、なんか見て、でも壊れてる。急になんか見て、充電器さしたら違う。何、どうしたの。何のやつこれ。感謝祭じゃない、うん、感謝祭ってこんなことやってたの。ユニットなんてあったんだ。なんで壊れたんだろう。怖っ。まあいいや。ということで歌いまーす。どうぞ。え、疲れたんかな。
の日にこの曲はいいっすね。じゃあロックの日だからもう一曲歌うね。ではもう一曲ロック歌う。ではどうぞ。出るだけじゃ足んない。
ショータイム。マジスカロックンロールでした。マジスカロックンロールはほら真面目にやってた時に毎日歌ってたから、なんかそれこそすごく久しぶりに歌ったなっていう感じしましたね。あとさ、そのマジスカでさ、前田敦子さんがさ、こういう風にメガネをしてるじゃないですか。なんかそれっぽくない？メガネ。ということでね、いっぱいお菓子を食べながら、まあ寝たりもしちゃいましたが、いっぱい配信したということで、この辺で終わりたいと思います。ランキング見ます。13位としさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして12位が流れ者さん、ありがとうございます。そして11位が YK さん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして、10位がいちさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして9位がミリアちゃん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして8位がミンチャさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして7位がサクサクさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして6位がズーさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして5位がチームホレイ、ホレイ、ホレイさん、なんて読むんだろう、チームホレイさんありがとうございます。そして4位が元気 TH2 号、アットマークチーム沖縄、ありがとうございます。そして3位が、純船さん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして2位がアイスカフェさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして、1位がオノピョン、ありがとうございます。ということでね、今日も皆さん見てくれてありがとうございました。そしてね、明日からね、明日チーム4からか AKB48 ジオーディションっていうのが TDC であるんですけれども、私が出るのは11日の金曜日の回なんですけど、まあ明日から始まってニコ生でもね全公演配信されるらしいので、ぜひまあ、舞台パートから始まって日替わりのチームのライブっていう風になるんですけど、ぜひなんかまあ当日そのチームメイトから見たいっていう人は全然当日チームメイトのを見るでもいいんですけど、一応明日からその配信とかはやってはいるので、ぜひもしよければみんなニコニコ生放送で見てください。よろしくお願いします。ということで今日も見てくれてありがとうございました。また明日、さよならに、バイバーイ、またね、バイバーイ。